旅ちょっとしゅうチャンネル。皆さんこんにちは。旅鉄道しゅうチャンネルのしゅうちゃんです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は門司港に来ています。今回は日本最短営業距離で最も最高速度の遅い門司港レトロ観光列車潮風号に乗車します。この列車は平成筑豊鉄道によって2009年平成21年から運行され、この列車を使うことによって関門人道トンネルから本州へ渡れたり、関門海峡を一周することが可能となっております。なので土日祝日に運行され、とっても人気がある列車となっております。今から入線します。潮風号は前後にディーゼル機関車、その間にトロッコ客車2両を挟んだ4両編成となっています。こちらが普通乗車券になります。通常大人300円、子供150円となっています。なんだかワクワクしますね。それでは早速乗車しましょう。板張りのクロスシートですね。まもなく出発です。それではしばらくの間ガイドさんの説明を聞きながら潮風号をお楽しみください。本日は北九州銀行レトロライントロッコ列車潮風号にご乗車いただきまして誠にありがとうございます。この列車は16時発関門海峡メカリ駅です。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。子供様ご遠慮ください。美術館に行きます。
ドアが内側に開きます。開くドアと足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は東北広場駅です。ここには大気船の跡があるので、ここは信号場跡かなと思いました。皆様にご案内いたします。ただいま走っております線路は平成16年、2004年まで貨物列車専用の貨物線として、石炭や石灰、セメントなどを運んでいた線路でございます。そして潮風号の車両でございますが、両側の小さなディーゼル機関車は熊本県の南阿蘇鉄道で、皆様にご乗車いただいております。ヒーローの客車は長崎県の島原鉄道で、それぞれトロッコ列車として使われていたものでございます。こちらの車両も北九州市がリニューアルし、平成21年より潮風号として運行しております。潮風号の最高速度は時速15キロです。これは日本の鉄道で一番遅い最高速度となっております。また線路の長さは約 2.1 キロでございまして、これでも日本で一番短い鉄道の路線となっております。進行方向左手前方をご覧ください。九州と本州を結ぶ橋、三門橋が見えております。ここから三門橋の全体をご覧いただける絶景スポットです。確かに良いポイントですね。失礼いたします。
乗車ありがとうございます。次は終点関門海峡向かい駅です。踏切を過ぎますと潮風号はトンネルに入ります。車内が暗くなりますのでご注意ください。トンネルです。それでは皆様、天井をご覧ください。海峡ギガでございます。北九州市の近海で釣り上げられた魚の漁獲を約20種類使ったでございます。される際はフラッシュは使わずに撮影されるときれいに映ります。海峡ギガには魚の他にイカやタコ、潜水艦やダイバー、ポジグのユーキャラ、ジーモスなど様々なものが隠れております。どうぞ探してみてください。ガイドさん、丁寧なご説明ありがとうございました。ドアが内側に開きます。開くドアとお足元にご注意ください。終点関門海峡めかり駅です。ご乗車ありがとうございました。かわいい機関車ですね。あの線路の先には一体何があるのだろう。というわけで行ってみました。関門海峡めかり駅から徒歩8分ぐらいの場所に車庫がありました。この車庫に保管しておけばトロッコ列車も綺麗な状態でいられますね。めかり公園にやってきました。関門海峡を静かに船が航行しています。対岸には日の山が見えますね。そして昔関門トンネルを通っていた
電気機関車と客車が展示されていました。残念ながら中には入れませんでした。この EF301 は北九州交流電化の際に誕生した硬直両用電気機関車です。海水による腐食対策のためステンレス製ボディになっています。同時期に活躍していた客車も展示されています。それではこれから潮風号で門司港まで戻ろうと思います。今日も半日トロッコ列車に乗ったり散策したりしてとっても楽しかったです。また別の季節に訪れてみたいですね。これからも潮風号に頑張ってほしいですね。最終列車の運行が終わったのでこれから折り返し、回送列車となって車庫に戻ります。本日もご視聴ありがとうございました。
また次の動画でお会いしましょう。さようなら。